ただきます。ガキの頃苦手だったピクルスをウォッカのつまみにしてハワイで一杯やってるなんて、俺も大人になったもんだ。大人っていうか、もうおっさんだろ。そういう話じゃねえんだよ。もっとこう、エモーショナルなさ。エモーショナルは知らねえけど、まあ言いたいことはなんとなく分かったよ。海外のバーで酒飲むなんて、ガキからすりゃ映画の世界みたいなもんだしな。そうそう、そういうこと。ハワイのバーで飲んでるぞなんて、昔の俺に言っても信じねえだろうな。でも実際こうして仲間と一緒に酒飲んでんだ。わからねえもんだよ、人生。仲間か。それを言ったら俺もそうかもな。俺のことを仲間と言ってくれるおっさんと酒場で飲むことになるなんて思いもしなかったぜ。おっさんは余計だ。だがよ、これから先まだまだわからねえことだらけだぜ。明日のことだって誰にもわからねえ。そのうち一緒に宇宙に行くことになるかも。そりゃいいな。お前と会うまでは先の見えねえ暗い闇の中を必死にもがいてた気分だったが、今は先が見えなくとも前を向いて走ろうって思う自分がいるんだ。面白いやつだよ、一番は。そうかい。じゃあそんな面白い一番とこれからもよろしくってことで乾杯。ああ、乾杯。ごちそうさま。Hello, good one.